こんにちは、ヘイです。今日は私の大切な家族を紹介します。これは私の猫、レッシンです。レッシンはよくおしゃべりをします。朝になるとご飯と言っているみないによく泣きです。家の中を走り回るのも大好きです。魚のおやつを見るととても嬉しそうです。でも知らない人が来ると少し怖がります。そんなところもとても可愛いです。皆さんにレッスンを好きになってもらえたら嬉しいです。ゼロから頑張りましょう。また来週。